どうもピョキングです。今日はいろんなコースやっていきたいと思います。とその前にみんなに伝えたいことがあるんですよ。これピクミンじゃね？そんな冗談はさておきですね、今日からエンディングが変わります。まあ今まで使ってたのが約 2,3 年ぐらい使ってたと思うんだけど、 Twitter が X に変わったじゃん。だからそれをきっかけに新しいエンディングっていうのを作りました。ぜひですね、興味のある方はエンディングまで見ててくれると嬉しいです。まあ最初は慣れないと思うんだよね、エンディングが変わったら前の方が良かったみたいな。絶対そんなコメント1件はあるよ。でもね、1ヶ月もすりゃ慣れると思うから、さあ扉に入ってバスにライドしようと思ったら全然バスじゃない。え、あのサムネのやつじゃないの？あのサムネのバスに乗れると思ったんだけど、何このテレサとブラパと放題ってさ、なんか動いてるし。なるほどね、こいつらに乗ってどんどんかわしながら行けっていう感じなんじゃないかな、敵を。まあ、こんだけ遅かったら全然行けない。今日はね、久しぶりに普通のコース開始だから、そんなに説教とかしたくないのよ。だから説教少なめ行くぜ。どこで速くなった？ここか。わかっちまえばこっちのもんよ。なんかあの矢印の通りにこの動きマン、動きマンが動きマンしてるっていう感じかな。これはどうすればいいか分かんないよ。開始から何言ってんの？また意味わかんないやつだって勘違いされちゃうって。だから訂正させてもらっていいですか？あの矢印の通りにこの乗り物が動くっていうことなんじゃないんですかね。一番左に男、一番左だったら簡単に受けれたな。で、上下行っちゃうけど、これは動きすぎ動きすぎ。ちょっと待って、酔っちゃうって。そんなんだったらさ、おやー面白いじゃねえか。こんなスリル満点な乗り物久しぶりに乗ったぜ。ぜひ USJ のマリオランドにも採用してほしいぐらいだね。そんな記録なんかに当たるわけないさ。そしてここは斜め右上って書いてるな。ここでジャンプか。さっさこいよ。どのタイミングでジャンプすればいいかまだ分かってないのよ。ギリギリまで引きつけてみようか。そしてジャンプする。さっさ行くな。さっさこういうか、さっさ行くなんて、ただのわがままだから。さあ、ここのオンオフをすればいいのかな。ボム兵が来た時にオンオフしてみようか。そしたら爆発してこのオンオフが変わるんじゃない。あの30個へ僕は絶対取ってみせる。おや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 で、ここ急加速するんじゃない。なるほどね、もう大体読めてきた。このね、矢印2個あったら急加速するっていうことなんじゃないかな。で、ここは上と下があるけど鍵がないんだよな。この池を倒せってこと？え、ちょっと難しくない？この池を倒すの。え、頼む、いかこっち来い。よしよしよし。で、ドアに入っていく。さあ、そろそろ中間ポイントなんじゃない。オッケーオッケー、中間ポイント取れたね。いや、ちょっと待って待って、お前火出すなよ。で、この土管に入っていったらさらに難しいステージが待ってるみたいな。で、今度はドクロリフトだね。ドクドク行ったら、いや、青いドクロリフトだったらさ、スピード感あって面白そうなんだけど、いや、これはどういうコース？このテレサを避けろみたいな感じかな。いや、ちょっとテレサまで来てんじゃねえか。ほんでなんかテレサいすぎた。いや、ちょっパーのモノマネでもしようかな。ゴムゴムのピストル、むずそう。左にまず行く、右にも行くよ。それでこのテレサと犬をかわし続けて3000里だよ。右にはテレサが回っているけど、僕は左に行ってかわし続けることができない。どうする？ほら、左に行くじゃん。そしたらさ、ほら、あじゃねえんだよ。もうちょっとリアクションちゃんとせ。いや、違う違う、一番左の砲台にひっつきたかったのよ。そしたら針にも当たらないでしょ。さらにはキラーも出してこれない。だからこれを繰り返していけばいいんじゃない。そしてテレサが来たらまた左で逃げる。で、また右から来たら右から逃げる。もう多分ね、これが一番簡単な方法だと思うんだよな。で、上にガリガリが見えるけど、ちょっとガリガリ、お前のせいで左に行けねえじゃねえか。待て、ビームはまずいって。お前もなんだんだ、広がるな。あそこで広がるのは反則だろ。じゃあこのテレサがいないところに行こうか。あ、ここが正解だったんだね。くっ、マジ危ねえ。で、この次は鍵ないよ。え、この鍵は鍵がなかったら無理じゃない。もう一回下に降りるとかさすがにないよな。左はそろそろ終わりにしようや。どうやって鍵を手に入れるか全く分かってないけど、こっからどうすればいいんだい。一旦左行ってみようか。左行ったらスターが出てきた。で、このスターでテレサとか犬を倒して鍵をゲットみたい。なるほどね、犬が持ってたのか。お前、首輪しとけって、鍵ぶら下げとけって。 USJ とかでいるじゃん、パスポートぶら下げちゃう人。もうあんな鍵
ジで分かりやすくしてくれないと分かんないよ。こっちブブって言われたけど CEO、 こっちエクストラステージ突入みたいな、で上はゴールだと思うけどこっち行かないっていう選択肢はないよな。 CEO って確か最高責任者とかそんな感じじゃなかったっけ。だからこっちにボスがいるんだよ。でオンオフをしてこれ乗ればいいのかな。集中しよう。ちょっと集中力が途切れてるからめちゃめちゃ集中したいと思います。舐めてかかっちゃいけないようなステージだと思うんですよ。さあ何が来る。ボスでも待ち構えてんのか。何もないけど、このビームを避ければいいのかな。あ、なるほどね。このビームみたいなのを避けながら上のブロックを壊して、上のこのイギーだったっけ、ラリーだったっけ、こやつを倒せた、そういうことだったわんですよ。まあまあそんなにむずいよ。冗談じゃん。ちゃんとこっちやるって。絶対こっちをクリアしてみせるって。さっきのはねちょっと僕の下心が出てしまいました。いやここね本当に難しいのよ。もうねこの砲台に乗るだけでたったこれだけでもう3回ぐらいやられてるもんね。さあここは何もしない、なるべくジャンプしない方がいいんじゃない。ジャンプしない作戦でいこう。多分ね最初にいる位置が大事なんだと思いますよ。一番右ギリギリに寄っておこうか。そしたらビームはかわせる。でこのつらら乗っておいたらダメか。あのつらら落ちるやつなんだね。で上の鉄球があるじゃん、あれも夜スキンだから、これジャンプしなきゃいけない。これも夜スキンだからマリオの方に追ってくるんだよね。だから右に行かないと。あっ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 、もうジャンプするのが怖いんだって。早く早く敵出して、右上のブロックは。よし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 、あと1個だ。一番右まで行けばあのリリーだったっけ、ラリーだったっけ、こいつを倒すことができる。もうちょっと欲が出すぎた。みんな分かって、鉄球を右にやりたいがためにマリオをギリギリまで右にやろうとするっていう行為をさ、それで落ちてしまったっていう、もうそんな言い訳はいいんだよ。あ、最後のあいつ倒すのがめちゃめちゃむずいのよ。わ、ちょっと右くっそもどかしすぎるぜこのコース。いやこれで右に行くことができれば多分倒せると思うんだよな。いった、もうちょっともうちょっと。見てる方は簡単そうだって思うんでしょうねこのコース。いやこれいったんじゃない、頼む。なかなか一番右までいかねえな。これさ、つららの上に登らなきゃいけないとかそんな感じ。いやそうじゃない、でも行ってくれる時があると思うんだよね。あのつららの上に乗ったらもう戻ってこれる気配が全然ないもん。これで行って、頼む。一番右いるよ、そのまま鉄球鉄球鉄球。え、なにこれ、あの手の死に耐久みたいな感じになってんだけど、つらら乗って戻ってみる、もうそれしかないと思うんだよな。こっから行っちゃ右、あ、これ行ったんじゃない、やったー。長かった、めちゃめちゃ長かった。ごめんね、多分ね大幅カット入れてるかもしんないけど、まあこれでクリアでしょ。これでクリアじゃなかったら、オーケーオーケー。なんだ一案右下にドアって、また気になるもんつけやがって。もしかして制作者ルートなんじゃない、自分だけ楽してるみたいなさ。いやでもね、ほんとめちゃめちゃ楽しかったこのコース、どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースはこのコース 1-2 バッドイッツズトロールレベルということで、この方ね名前の通り 1-2 だけを改造して作ってる制作者っぽいんだよね。でその中で 1-2 のトロールっていうのがあったから、めちゃめちゃ面白そうじゃんと思って、 1-1 とかは結構出てると思うんだけど 1-2 とか初めてじゃない。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 2.74%。 そんでこの方の投稿してるコースがあるじゃん、マジで全部 1-2 でさ、もうここまで来ると1-2はねって思うんだけど、1-1とかだったら結構いるよね。さあめちゃめちゃ普通の1-2っぽいようなコースなんだけど、これ入ってるとこなんかな、開幕だから。なんか普通の騙しコースっぽいよね、特に変わった仕掛けとかもなさそうなコースなんじゃない。これは全部桜っぽいな。ちょっとザクは引っ込んでろ。もうこのブロックは全部叩けない。で今ので分かったよ、この下に降りたら絶対に隠しブロックが出てやられる。だからこのブロックも気になると思うけど、ごめんね、絶対に叩かないよ僕。これさ、上がブロックで埋まってるじゃん、だからめちゃめちゃ安心感あるんだけど、上から何か降ってくるみたいな、そんな仕掛けもなさそうだよな。で何よこのブロス、やめろってこんなトロールコースでもなんでもねえじゃんか。オープンだよ。待って待って待って、うわー、いろんな奇跡。もしかしてさ、この上のブロック全部魚が隠れてる、ちょっと叩いてみようか。あー全部そうっぽい、そうっぽい、だからなるべくブロックは叩かないようにしていこう。で石エンジが降りてきた、
じゃあこのまま右に進んでいっちゃおうか。ここも隠しブロックがあるのね。こっちはない。でここの上のブロックも叩かないよ。絶対に魚が出てくると思う。ほらあれ。でこの扉は絶対罠だと思う。もう怪しすぎんだろこの矢印で。いいよいいよ入ってやるよ。だと思ったや。いや一見ね理不尽そうに見えるけどめちゃめちゃいいコースだね。初心者の方とかでもやりやすいんじゃない。ここは P スイッチが押されるから一旦止まる。で上から行けってことか。もう全部上から行った方がいいんじゃない。上から行ったらさ上全部見えるじゃん。あっあっいっちゃうやっちゃう。へへへへ、なかなか楽しませてくれるね。これに隠しブロックあったよね。魚はいいんだって。隠しブロックはただここもあんのに。危ない危ない。え、なんかあんのよ。ここら辺もあんじゃないのか。もしかしてこれ上から行けない。あ、わかったわかった。こっから右上にジャンプしていけばいいんだ。隠しブロックはあるね。え、じゃあどうやって行けばいいんだろう。隠しブロックを一個一個出していけみたいな。いや無理じゃんこんなの。一旦右に行く。そして左に避けようか。これでいいんじゃない。どこまであんだよ。この辺からジャンプだ。そして右の陸地まで行こう。だからこっからジャンプ。さあこれ一個一個出していけみたいな、そんな感じ。自分で足場を作ってさ、まあ一旦それでやってってみようか。もうそれでしか進める方法が分かんないんだよな。ここも足場を作る。そして右上にも足場を作る。あ、ここなさそうだな。だからこっから走ってジャンプ。オッケーオッケー。そして下が見えないって。ミシオヤジの右側行っていいかな。頼む足待って。おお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 お。でちょっと待て待て待て、そいつらを出してくるのは卑怯じゃないか。こんなのトロールでもなんでもないやっか。まあ僕が言うのもあれだけど、トロールって何なんだろうな。ここは早めに右にジャンプしていく。もー小学生か。出ましたよ皆さん、マリオメーカー最強の罠、隠しブロックという罠がね。じゃあ一旦これ隠しブロック出す。でこの上もあんのね。どうすりゃいいこれ。頭パッカーン。こっからも右ジャンプして隠しブロックをかわそうか。そしてここもいちいちジャンプしない。オッケーオッケー。ここら辺は隠しブロックないのね。この辺はもう一回隠しブロック出たら、ほらほらもうなんかもあると思ったや。もう警戒しながら行こう。そしてあのリフトにはわざわざ乗らない。これでいいはず。そしてゴール。やったいやこれね難易度的にも優しいし普通にめちゃめちゃいいコースだったね。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースは黒コース、破れ10秒の壁パート46、難易度アルティメットということで、説明文に挑んできてはほぼクリアされる持ち猫さんに恋心を抱いてしまった邪悪な自分を戒めるために作成しました。もしクリアしてしまったら頑張れ。まあよく意味わかんない説明文なんですけど、この方が作ったコースを持ち猫さんっていう方がどんどんクリアしていくっていう感じなんじゃないですかね。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.4%。 じゃあ僕もこのコースをクリアすると恋心が抱かれるんじゃない。もうダメだって、そういうのは近代の愛だよ男同士なんてさ。さあ始まった。どうすればいいのか。まずスタートってこのドクロリフトに乗ってダッシュ。あ、はいはい、感性を利用しろってことか。面白いじゃねえか。こういうスピード感のあるコースめっちゃ好きだね。でもこのドクロリートがどこにあるかだけ覚えなきゃいけないほぼ運ゲーなんじゃないこれ。これジャンプする場所探してった方がいいと思うよ。まず大ちゃん、うわ、じゃあ最初ちょびちゃんして2個目のドクロリート乗って大ちゃんめちゃめちゃ時間かかりそう。まずスタートるでしょ。で1個目2個目3個目で大ちゃん、これでどうかな。で大ちゃんで大ちゃん、うん、大ちゃん、もう大ちゃん、大ちゃん、大ちゃん、大丈夫かな僕の頭は。1個目2個目3個目で大ちゃんで、次も大ちゃん、4個目5個目も大ちゃん、4個目どこってどこって何を言ってるか全然わかんないけど、このまま行くか。お前邪魔するな。でもね一歩一歩近づいてると思う。1個目2個目3個目大ちゃんでしょ。で4つ目大ちゃんで、5個目も大ジャンで、でこの丸々に、ね、引っかからなかったらいけるみたいな、これでどうかな。どこかに攻略法があるはずだ。それを見極めろミオキング。ここで4つ目大ジャン、5個目も大ジャン。でここよ問題は、こっから抜ける。でここさちょっと勢い落ちてるよね。だから上から行けっていうことなんじゃない。ならそれをどうするかっちゅう話を。丸々の上にさドクロリフトがあったじゃん。そのドクロリフトに乗れればワンチャン右の方まで行けるっていう感じだと思うんだ。これよこれ、これに乗って。なに絶対にあのドクロリフトに乗りさえすれば絶対にゴールができると思う。だからここまでは間違ってない。こっからよ問題は、こっから大ジャンプ。届きませんけど。いやいけるか。上からはダメばい。もうあえて下から行ってみよう。だから僕にジャンプ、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 届け、ジャンプ、ジャンプ、届け。
でももう行き方分かったわね。こっからジャンプジャンプ、ここでも大ジャンプ、これめちゃめちゃ簡単じゃん。もう要領さえ分かってしまえばさ、これ僕は何もしない。これでどう？なんだあいつ。惜しいね、めちゃめちゃ惜しい。もうそんなにクリアまで時間がかかんないと思う。見てて、これで絶対にクリアしてみせるから。フラグかもしれないけどな。でも僕はそのフラグを回収してみせるぜ。ゴール超えちゃうやっきゃー。ゴール超えてゴールできないってどういうことよ。マジで意味わかんないんだけど、今の絶対ゴールしてもよかったよね。もうさっきの違うって。もうお前ら邪魔、どっか行け。いや僕はね、未来が見えてますよ。今度はスコアが出てんのにゴールができないとかいうね、そんなバグに散らかしたようなことが起きると思います。で僕はスコアが出てんじゃねえかとか絶叫するんだろ。いけるか、やったいや未来を覆す男になってしまったね。これでこの制作者さんからも恋心が抱かれることでしょう。どうもありがとうございました。